はい、こんにちは。えーっと、ぴょん。OK ですね。はい、皆さん、こんにちは。よいしょと、けいこずまなおチャンネルライブです。ライブキャプション OK。はい。はい、OK ですよね。はい。それではね、時間となりましたので、始めさせていただきます。皆さんいかがお過ごしですか？5月、日本はあれですね、ゴールデンウィークも終わったところで、どうでしょうか。こちらは今日はね、これから雨が降るということで、今曇ってますけど、どうなるのかな。よく天気予報外れるんですけどね。はい、そんなところで、では始めていきたいと思います。では、まず折からですね。ちなみにこの T シャツ、アロハ、アロハイケカヒイケカヒですね。アロハケカヒイケカヒ。はい。お互いにアロハ。お互いにね、アロハし合っていこうねってことですね。こんにちは、かいさん。こちら爽やかな5月晴れ。いいですね。日本の5月、いい時期ですよね。お天気が良くて、まだ梅雨前のね、爽やかな感じ、いいですね。はい。じゃあね、天気を楽しみながらですね。私これあれですね。すいません。見えないか。こんな感じかな。はい。では、始めていきたいと思います。じゃあ、まず折からいきますね。はい。いきます。ほまいかいけまいるなまいえ。おなめやぶなのえやうおなめれ。ほまい、ほまい、ほまい、ほまいかいけまいるなまいえ。おなめやふなのえおなめれ。ほまい、ほまい、ほまい、ほまいかいけまいるなまいえ。おなめやぶなのえおなめれ。おまい、おまい、おまい。はい、では始めさせていただきます。よろしくお願いいたします。ちょっとね、ファンをつけますね。はい。ではね、体操いきたいと思います。エカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。今度横ですね。エカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。はい、ぐるーってですね、あくび回していきましょう。ぐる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 。はい、そしたら今度は、手を横に広げていきます。エカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。はい、上です。エカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。はい、そのまま回していきますね。エカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。反対です。エカヒ、エルワ、エコル、エハ、
エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。はい。そしたらですね、手を、今度、90度にね、このように曲げていただいて、で、フラポジションで、お膝曲げて、で、ツイストですね。右から2回ずつツイストしていきます。エカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。はい。そしたらですね、今度は、またフライポジションで立っていただいて、で、つま先から上げていきます。エカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。はい。そうしましたら、もう少しね、大きめに開いていただいて、もう一度いきます。エカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。はい。そしたらですね、じゃあ、膝の屈伸いきますね。エカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。はい。ぐるぐる回していきます。何回かね。よいしょ。よいしょ。もう一度。はい。OK です。そしたらね、ちょっと足首、ブラブラしてあげて。はい。で、最後にね、じゃあ指先いきたいと思いますね。じゃあ指を、グーパーで、エカヒ、エルワ、はい、ゴール、ハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。で、親指から、エカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。で、今度小指から、エカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。あとはね、じゃあ、軽く指先、関節からグニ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 やってあげてくださいね。はい。OK です。そうしたら、じゃあ、フラポジションと、ベーシックいきたいと思いますね。これなんかライブキャプションっていうのが入っちゃうんですけどね。なんかうにうに下に、入るんですけど、まあ気にしないで、私の方だけかな、これ入ってるのね。はい。では、じゃあまずミックスしていきますね。はい。じゃあこれでいきます。先週私カバイオカレンダーでやったかな。こちらでね。ちょうどテンポがいいのでね、じゃあこちらでいきます。間違えて、毛がピーラニーになっちゃうんですね。はい。もう一度、いきます。じゃあまずね、フラポジションですね、このまま。じゃあいきますね。じゃあフラポジションから。もう少しいける方さん、何かさらないいけるところまででいいですからね。
もう一回行きましょう。ラストもう一回。次、カンポロに言いますね。カンポロ。ヘラハオはい。もう一回じゃあいきますね。もう一度今度これ早いですね。もう一回ちょっと言ってみたいと思います。ベーシックをね。ヘラと、あとレレというのも入れていきますね。レレ、カベルも OK でしたよね。皆さんもう一回ね。はい、じゃあいきます。まずカホロからいきますね。カホロ。レレいきますね。レレ前に。もう一度前に。でいきましょう。前に。
行きましょう。8ですね。はい。ではですね、体も温まってきたかと思いますので、ちょっとお待ちください。カイマナヒラですね。ちょっとお待ちくださいね、今。あれれれ。はい。OK です。では、一番、今日ね、カイマナヒラの、ハイナ、1番から3番までやってきて、今日最後ですよね、ハイナなんですけども、ハイナを早速やっていきたいと思います。ハイナはですね、もうハイナ、どの曲、大体の曲にあるんですけども、ハイナイヤマイヤナカプワナ、愛系ですよね。イカナニカイマナヒラですので、これは、このお歌の場合、1番が入ってきますよね。ちょっとお待ちくださいね。誰もいなくなって失礼いたしました。よいしょ。よいしょ。じゃあね、ちょっと待ってください。一応ですね、確認をしないと。はい。OK ですね。で、1番がカイマナヒラで、2番がパパヘヘなるですよね。パパヘヘなるですよね。ワイキキ。カピオ、違う、2番ワイキキですよね。2番がワイキキに行く。カイマナヒラ見て、ワイキキを見て、サーファーの人たちがいて、で、3番がカピオラニパークに行くんですよね。で、最後の4番が、一番初めに戻って、カイマナヒラにまた行くってことですね。カイマナヒラですね。で、じゃあここなんですけど、最後は本当に、もうとってもシンプルに、ハイナはもうそのままカホロで、右からそのまま、ハイ、手はね、左手は軽くこう添えて、ハイナイヤマイアナカフワナですね。これもカホロです。で、あとは、1番と全く一緒ですね。1番と全く一緒で、あとはもう、いけかなに、かいまなひら、かいまなひらで、かうまいるな、となります。これ、足をつけていきますと、カホロで、右、そうですね。右ですよね。はいないやまいやなかくはなはいけいかなにはいまなひらはいまなひらかうまいるなタンタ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 ンタン。で、これだけなんですけども、大丈夫ですかね。もう、とってもシンプルなんで、すぐわかるかと思うんですけど、ここまで大丈夫でしょうかね。はい。ちょっとやってみましょうかね。はいがね。いきますね。もう一度。3。はい。
いやまいやなかくわなで1番と一緒ですね。いけいかなにかいまなひやかいまなひやかうまいるなタンタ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 ンですよね。はい。ちょっとじゃあ、1番から、レビューやってみたいと思います。もう一回、一番初めからね、ちょっと今、ハイナやりましたけど、1番から、ハイナまで1回、レビューでやってみたいと思います。では、いきますね。タンタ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 岩ほまこおいかこねいけいかなにかいまなひらかいまなひらかわいいなタンタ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 もう一回いきますよ。岩ほまこおいかこねいけいかなにかいまなひらかいまなひらかないるなタンタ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 ワイキキですね。岩ほまこおわいききあいけいかなにパパヘラルパパヘラルまりタンタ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 ン岩ほまこあいききあいけいかなにパパヘラルパパヘラルまりタンタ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 カピオラインですね。岩ほまこカピオラにかいけいかなにみなぽえぽえみなぽえぽえこいきのタンタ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 岩ほまこカピオラにかいけいかなにみなぽえぽえみなぽえぽえこいきのタンタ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 じゃあ、はいね、いきますね。カホロで、はいな、いやまいやなかくわな、はいけ、いかなに、はいまなひら、
はいなほはいなiya mai anak tua na aike ikanani kaimana hira kaimana hiraですね。ですいません、今ハイナを、間違えて言ったんですけど、こうですね。ハイナ、初めは右手から、それで左手はスカートをこうね、ちょっとつまんであげて、はいないやまいやなかとは。2回目は左手をまたお口からですね。私また手をこう持ってしまったんですけど、2回目は、左手はまたお口からですね。で、息に入りますね。はい。というところでですね、ちょっとお歌に合わせてやってみましょうかね。少し早いですけど、カイマナヒラはね、やっぱり軽快なリズムの歌なので、あんまりゆっくりなのがないんですけども、一応その中でも一番ゆっくりな、こちらのハワイコケッツかな、ダーリンハフナス。はい。じゃあちょっとこちらの歌で、はい。やってみましょう。Ai ke kanani ai manahira ai manahira kamai Iwa o mako I kapone Ai ke kanani ai manahira ai manahira kamai Iwa o mako iwa kiki era Ai ke kanani apa he na he ma Iwa o mako iwa kiki era Ai ke kanani apa he na Iwa o mako kapi olan ni paka Ai ke kanani Lino koe O onui Iwa o mako kapi olan ni paka Ai ke kanani Lino koe O onui Haina ia mana kapuana Ai ke kanani ai manahira Kau mai
けいかなにはいまないわはいまないわかわいいどうでしたか皆さん、踊れました？あら、早いんですよ、早いの。早いんですけど、なんだか、最後の、本当のハイナの最後の、かい、かいまなひら、かうまいるなのに、本当に最後、2回目の、かうまいるなってこう、ずーっと伸ばしているので、この最後のところ、ずーっとゆっくりお歌聞いて、ずーっと、倍になってるのかな本当、ちょっとお歌を聞いてですね、私カウントで撮ってないんですけど、お歌に合わせて、そのままゆっくりゆっくりゆっくり持ってってあげて、最後終わるように、してみてください。とてもやっぱりノリが良くて楽しいお歌ですね。ではね、どうですか皆さん、質問ありますかで今更なんですけど、ハイナは特に問題ないと思うので大丈夫かと思うんですけど、そしたらもう一度ね、最後に、もう一回踊ってみましょうかね。それで今日は終わりにしたいと思います。よろしいですかね。じゃあもう一度かいまなひら。でもこれもね、やっぱり何回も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 踊るとこのペースに慣れてくると思うので、皆さんも練習してみてくださいね。よし。あれなんで行かないんですかね。こういうの。はい、じゃあ行きます。
Hai ke kanani, hai manahira, hai manahira, kau mai hai nai amar anak kapuana, hai ke kanani, hai manahira, hai manahira, kau maiはい、パチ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 。はい、お疲れ様でございました、皆様。はい、いかがでしたでしょうか。大丈夫でしょうか。ね、一つ一つはすごく踊りやすいパートだと思うので、ただ早いのでね、何回も何回も踊ってしっかり覚えていただければ、しっかりと早い曲にも踊れていけると思いますので、どうぞまた、全体のお歌の、ビデオもアップしますので、ありがとうございます。そちらでまた練習してみてください。ありがとうございます。それでですね、私ちょっと今月こちらはね、5月は卒業シーズンなんですよね。5月って、年度末になるんですね。日本で言うと3月に当たるんですかね。で、今だから昨日もお友達の若い可愛い、ピチピチのお友達が、UH マウイを卒業して、その卒業式のセレモニーにちょっと行ってきて、私もちょっとオリを大学の皆さんと一緒に受けているクラスでオリをねちょっとちゃんとさせていただいたりしたんですけど、すごく素晴らしかったですね。やっぱり卒業式っていうのはなんか感動しますよね。去年自分も卒業したんですけど、そんなことでね、本当今月卒業シーズンで、私の息子も、高校を、卒業するということで、ちょっとですね、今月いろいろやることがありまして、今月とあと6月は日本にもしかしたら行くかもしれないということで、ちょっと里帰りに行くかもしれないので、ちょっと今月あと残り5月と6月は、お休みさせていただきますので、でもその間、ライブの方はお休みさせていただきますけど、他に私がまた気がついて、皆さんとシェアぜひこれはしたいなっていうことはアップロードしていきますので、そちらも合わせて、どうぞご覧いただければと思います。ということで、ではね、今日はここまでで終わりにしますけれども、またね、ライブの方は、またできる時になったらまたお知らせさせていただきますので、それまでどうぞビデオの方で練習していただければと思います。ということで、今日はここまでとさせていただきます。いつもご覧いただきありがとうございます。そしてまたご参加していただいた皆様本当ありがとうございます。では、引き続きありがとうございます。どうぞ、まだ日本はこれから一日が始まるところですよね。どうぞ楽しい、素晴らしい、美しい一日をお過ごしくださいませ。ありがとうございました。では、失礼いたします。はい。